いいお天気だ、いいお天気だ、バーベキューしよう、バーベキューしよう、お肉焼いて、お肉焼いて、お野菜焼いて、お野菜焼いて、バーベキューしよう。ジロジロジロ、あんたも一緒にやってやろうか。ギャー、やられちゃう。カエルは焼いちゃダメ、カエルは焼いちゃダメ。お願い焼かないで、